ちは。今日はですね、人気のトカジャンナイロンカストロコートですね、おすすめ3品番、よく弊社で売れてる3品番をですねご紹介していきたいと思います。一応3つですね用意しました。慈朝堂の7200番、コーコスの2006番、ソワの5200番、3つともですねナイロンのいわゆるカストロ、いわゆるドカジャンってやつですね。それをちょっとですねご紹介していきたいと思います。3種類ですね、ちょっと着比べてみたんですけど、着た感じ、僕の着た感じですね、165センチの60キロの私が全部 M サイズ着た感じですね。コーコス、いきますとゆったりしましたね。アームホールなんかもちょっとこうサポートしててですね、ゆったりした感じになってました。で、ソワさんもちょっとこう、この今着てるのは慈朝堂なんですけど、7200なんですけど、それよりもやっぱちょっとダボっとした感じで、こちらね割とスッキリこういけるというところですね。一番フィットしているのは7200って感じでしたね。これ好みがあるんで、ぴったりがいいの人は7200と、ちょっとゆったり着たい人はコーコスをチョイスするといいのかもしれないですね。生地の感じですね、着た感じ、生地の感じ、これがねやっぱ一番こうボアが薄い、すっきりしてる、実際こう重さを測った時に一番軽かったですね。だいぶ軽いんで着た感じも薄いです。悪くて薄いですけど、非常によく言えば軽く、非常に着心地がいいという、着心地いいというか軽くいける感じですね。やっぱコーコスね重量感ありました。ボアの感じもこうふわっとしてるんでね、その数字にも出てる部分ですね、非常にこうダボっとしながらふわっとしてるという部分の生地感になってますね。で、ソワさんはそこのバランスはねちょうどいいのかななんていう、サイズと重さのバランス、生地の感じのバランスはいいと思います。で、外付けに関して言えばですね、慈朝堂さんが割とこう硬い、でもしっかり、よく言えばしっかりしているという感じですね。でも全部ナイロンなので、テイストとしては変わらない感じです。で、値段に関してはですね、これ今現時点2021年の10月時点の金額になりますんで、ソワさんが一番安くて、その次がコーコスと、で、慈朝堂という感じでなってます。続きまして色ですね、色の感じ、一番向こうがソワ、コーコス、慈朝堂ということで並べました。ソワがねなんか一番こう深い、紺、ナス紺って感じですかね、ナスっぽい色の色合い、これはねいわゆる紺で、ちょっとこれ青みがかった紺になりますんでね、ここがちょっと同じドカジャンといえども色合いが違うと。で、ボアの感じもこれ非常に紫っぽいボアですね。で、ここら辺は色合い的にはそんなに変わらないんですけど、ソワさんに関して言えば、ちょっと毛並みが長いという部分で違いがあります。同じナイロン 100% なんですけど、ちょっとこういうメーカーによってですね素材感が、色合いが変わりますので、一番深いですね、いわゆるアルプス工業的なやつはおそらくソワが一番適してるのかなっていう感じですね。ということですね、サイズ感と生地感、そして色と価格というところでですね比較していきましたけども、いわゆるドカジャン、ナイロンのドカジャン、皆さんが求めているであろうドカジャンっていうところで一番バランスのいいのはね、こちらのねソワの5200番かなと思います。3メーカーともね意外と微妙に特徴があってあるんですけど、ちょっとね軽くサクッといきたいんであれば慈朝堂さんと、ドカッといきたい、ちょっとゆったりいきたいんであればコーコスとかね、価格のバランスからはそんなにね変わらないんですけども、色味が微妙に違うという部分と、ナイロンのあとこの襟の感じね微妙に違うというところで好みがありますけど、一番ドカジャンっぽい、いわゆるドカジャンっぽいドカジャンというバランスが一番いいのは5200番かなというところでね、今回ちょっとご紹介したいと思いますので、ぜひともですねドカジャンによろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。今日ご紹介した商品は買えますよね。買えます。どうすれば買えるでしょうか。弊社通販サイトアルベロットユニで買うことができます。下にねリンク先貼っておきますんで、こちらで飛んでご購入いただければと思います。